どうも皆さん、大坂です。今回なんですけれども、9月23日の更新情報振り返り動画やっていきたいと思います。早いものでもう発売してね、4日目ということで、いや時が過ぎるのは早いなと感じつつ、今日からね通常通りの動画更新やっていければいいなと思うので、よろしくお願いいたします。ということで早速本日の更新情報を見ていきましょう。はい、ということでまず目標の方から、見ていきたいと思います。チームの柱の、リーガポルトガルがこのマイルストーンの、項目に追加されております。詳細見ていくと、アットリックヒーロー、1試合3ゴールですね。リーガポルトガルの選手で3ゴール、そして10ゴール決める、10試合プレイする、6勝という感じで、まあ、リーガポルトガルスカットでスカバとか回してたら、取れるんじゃないかなっていった目標になってます。でグループ内報酬は、7号プラスレアゴールドとか、パックが複数あって、さらにこちらオースネスです、いいんですかね、ちょっと読み方わかんないんですけど、こちらの選手獲得できますと、179センチの控えめ、スキル3逆足4右利きとなっております。でサイドバックですね、 RB で一応反対の、左サイドバックと LM もできるという感じになっております。ベンフィカの選手ですね。でペースが、82、シュート70、パス81、ドリブル81、守備83、フィジカル84、まあ、悪くない数字をしていますが、まあ、どっちかというとなんかこうボランチとかで、ペース的にも使いたい選手かなと思うんですけど、今作のね、仕様的にはそういう使い方もできない、ちょっとややこしいんですけれども、まあ、サイド起用してペース82なんて、まあ、やれないことはないんですけど、もう少しペースがあったらいいなっていう部分ではありますかね。まあ、一応無料でもらえる選手なんでね。でプレイスタイルに関しては結構優秀で、大胆なパス、予測、インターセプト、シールド、そして容赦なし持ってる、まあ、サイドバックで欲しいね、ところは容赦なしだったりとか、パスカットで大胆と、まあ、抑えてるんじゃないかなと、結構優秀かなと思います。役割に関しては、RB がフォルスバックと攻撃的ウィングバック、そして LB がフォルスバック可能となって、 LM には、役割なしという感じになってます。でこちら4つクリアすると、こちらの選手もらえますと、名前がエドゥアルド・クアレスまでいいんですかね。身長184センチの、かなり長いスキル3逆足4右利きとなっております。で、センターバックでサポジに RB できます。で能力詳細見ていくと、まあ、ペースも79あって、パスも82と悪くないですね。ドリブル値も77結構高いですね。ただまあリアクションと冷静さがちょっと低いんで、ここはセンターバックとして気になるかなっていったところではあります。で守備83のフィジカルが80と、まあコスパ的に考えたら全然ねいいんじゃないかなと思います。でプレイスタイルも、的確なパス、ブロック、そしてスライダー、なぜか曲芸師というところで、まあ、無料でもらえてね、今年ねポルトガルリーグ、結構ねゲゲレシとか、強い選手、コスパいい選手多いので、まあ、もしセンターバックね困ってる方がいたら全然使ってみてもいいんじゃないかなって感じではあります。でロールに関してもセンターバックでねディフェンダープラスストッパープラスも、まあ、一応サイドバックもサイドバックプラス持ってるっていうところです。まあ、ちょっと身長がね184なのは微妙かなと、まあ、無料でもらえる分には全然ねいいカードなんじゃないかなと思います。はい、ということで目標に関しては今日はこんな感じですと。次にSBCの方見ていきましょう。はい、ということで SBC の方を見ていきたいと思います。まあ、見てもらったら分かるようにね、自分まだ基礎の1すら解けてないっていう状況で、これからどんどんね SBC とかも解いていきたいなと思っているんですが、今日登場したのはこちらの、フラン・ナバロでいいんですかね、が登場しておりますと。こちらもね、リーガポルトガルの選手で、今日はなんかリーガポルトガルデイっていうことなんですかね。はい、で一応身長が179センチの控えめ33、右利きとなっております。でサポジなくて、まあ、ST の選手ですね。で能力見ていくと、ペース87、シュート86、ドリブル84、フィジカル85と、まあ、前線の選手にしたら、まあ、レート85だなっていう無難な数値になっております。まあ、パスはね視野が61しかないんですけど、ショートパスは92謎にあるんで、まあ別にねめっちゃ下手っていうわけじゃないんで、まあやれないことはないんじゃないかなと思います。でシュートめちゃくちゃうまいですね。でプレイスタイルに関して言えば、視野が低い分鋭いパスついてるんで、ここを補えてますよと。で高精度、そしてパワーシュート、トラッパーシルト、まあ、結構ね、ST にしては欲しいプレイスタイル結構持ってるんじゃないかなとは思います。役割に関してはアドバンスフォワードプラスを、持っているといったところで、まあこれがね、例えばスキル4逆足4とかだったら、まあ、激レシとね2トップ組んでも面白かったんかなとは思うんですけれども、まあ、スキルとか、必要ない方なら全然ね、やれるんじゃないかなと思います。一応作成価格がね2万コインほどとなっておりますので、まあ、ポルトガルスカットでね今 DR とか回してるよって方はね、まあ、試す分には別に悪くはないんじゃないかなと思うんですけれども、まあ、基本的には無理して作る、必要はないのかなっていったところでありますかね。2万コインだったら44のねある程度、スキル4逆足4でね同じぐらいの能力した選手が、今年もね市場価格が安いんで買えるかなとは、まあ、基本的には無理して作んなくていいんじゃないかなとは思います。はい、ということで SBC に関しては以上です。次に、エボリューションの方見ていきましょう。
はい、ということでエボリューションの方を見ていきたいと思います。エボリューションの方がこちら、オクトパスが登場しております。まあ、タコさんですね。はい。まあ一応説明読んでいくと、選手をブライス・マティーの英雄的強さに近づけようと CDM のボランチプラスプラスで、これがボランチプラスプラスはね、あのミスで表記ミスらしくてボランチプラスらしいですね。はい、のアップグレードや、ペース、ディフェンス、フィジカルの強化を受けて、強力な守備の名手になりましょうということ で条件に関してはね、今年はエボリューションの上げ幅の最大値が決まったりとかね、してるんですけれども、まあ、一応ペースプラス12、パスプラス3、ドリブルプラス3、守備プラス8、フィジカルプラス8と、でペースが、最大83、守備が最大83となっておりますと。でプレイスタイルにパスカットと、そしてトラッパーが付与されますと。先ほども言ったようにロールのプラス、ボランチプラスプラスじゃなくてロールは、ボランチプラスのみとなっておりますね。表記ミスなのでここは注意してください。はい、ということでね、おすすめ選手の方もね、少しばかり見ていきたいなと思うんですが、まずはこちらのフラヘンベルフが、オクトパスとこのフロムボックスとボックスの掛け合わせで、こういった能力になりますよってところですね。でスキル逆足44の190センチあって、で数値もまあペース83だったりとかパス83、ドリブル86、フィジカル83といい感じになっております。でロールがホールディングプラスプラス持ってるし、ボックスとボックスとハーフウィングでロールも結構優秀ですし、プレイスタイルに関しても、トラッパー、フレア、テクニカル、インターセプト容赦なしと、まあ、この数値で結構、プレイスタイルも良くて、まあ、一番ね、このフラヘンベルフが人気になってるんじゃないかなとはいったところですかね。はい、まあ、自分ももしやるとしたら、フラヘンベルフ、やっちゃうんじゃないかなってぐらい結構ねおすすめになっております。で、まあ、次に見ていくのが、まあ、ベンタンクールとかで似たようなタイプで身長大きくてスキル4逆足4、そしてロールも、結構優秀でプレイスタイルがトラッパーインターセプト容赦なしとなっているって感じですね。まあフラフェンベルフよりも、守備も高くてフィジカルも高いみたいな感じで、どっちかというと守備寄りになったフラフェンベルフみたいな感じですかね。はい、で次にさらに守備寄りな選手でいくならこちらのビスマとか、結構いい能力してますね。スキル4逆足3あってロールも同じ感じで、プレイスタイルに関してもトラッパー、フレア、インターセプトなっておりますと。まあ守備も83、フィジカル84で、まあベンタンクールに少し似てるんですけれども、守備がちょっと若干ベンタン、あ、パスか、パスが若干ベンタンクールより、劣るなっていったところです。まあ、逆足が、さっき紹介したね2人の方がいいんで、ちょっとそこはね懸念点かなと思います。まあ、大体もうここ今紹介した、フラフェン、ベンタンクール、ビスマ、まあ、あとテュラムとかもですね、悪くないんじゃないかなと。全員このね、あ、これテュラムだけちょっと違うですね。イントロトゥースタートリミット、あ、テュラムはあれか、ステータス上限の導入を経由してのオクトパス、になるんですけれど、まあ、テュラムはめっちゃもうザ・アンカーみたいな能力で、まあ、こちらも悪くないかなと。ただスキル3逆足3っていったところですかね。はい、まあ、こんな感じ、まあ、メイヌーとかもね悪くないかなとは思うんですけど、まあ日本人として嬉しいのはこの森田さんだったり、この85まで行って、これも、ステータス上限のエボ経由になりますかね。逆足が5、スキル3と、これ結構いいですよね。でプレイスタイルに関してもスルーパス、トラッパー、ブルーザー、インターセプト、予測、容赦なし、シールド、めちゃくちゃこれありですね。森田さんも全然ね普通に逆足後、まあ、スキルがいらない方は逆足優先度の方が高いって方はね、この森田さん普通に、めちゃめちゃ強いと思います。であとは、見えてますが遠藤さん、こちらもちょっと最後軽く見ていこうと思いますと。でスキル3逆足4でエボの K はオクトパスのみとなってますね。でトラッパーとシールド、インターセプト容赦なしとなっております。まあちょっとペースがね他の紹介した選手に比べて遅くはなっているんですけれども、やっぱ日本人的にはねめちゃめちゃこうやってエボリューションで強化できるっていうのは嬉しいところではありますかね。まあ、気になる方はぜひ作ってみてください。はい、という感じでエボリューションについては以上になります。はい、ということで本日の更新情報内容については以上になります。いかがでしたでしょうか。まあ、まだまだねアルティメットエディションで先行プレイ期間ということで SBC とかもねとんでもないでっかいやつは来てないかなとは思うんですが、まあ、これからね通常版発売していって、イベントとかもどんどん来て、これからいろんなコンテンツも出てくると思うので、引き続き FC25 楽しんでいければなと思ってます。ということで今回の動画は以上になります。いかがでしたでしょうか。まだの方はね、ぜひチャンネル登録と高評価、そして X のフォローもぜひ、あ、そして Twitch のフォローもよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。